浄化機械 RTA。論理プロセスだと思いがけず、ベイリーの心にかつてロボティクス研究者と交わした話し合いの断片が飛び込んできた。彼が言うには、ロボットは論理的ではあるが、筋が通っているわけではないのだ。裸の太陽。どうも皆さんこんにちは。ミナマールゆかりです。これからパラドックス製 SF 宇宙 4X ストラテジーゲームステッラーリスの RTA 始まるよ。ステッラーリスはパラドックスインタラクティブ社によって2016年に発売されました。プレイヤーは宇宙を探索し、帝国を拡張し、惑星を開発し、他の宇宙文明と外交や戦争を繰り広げます。今流しているのは2024年5月8日に発売された DLC マシンエイジのトレーラームービーです。今回は6月18日にリリースされたバージョン 3.12.5 で DLC としてユートピアとザ・マシンエイジのみを有効にしてプレイしていきます。ステッラーリスで RTA を視聴者の皆様にはそう思った方がいらっしゃるかもしれません。ですがこのゲームにも先駆種族様はいらっしゃいます。私自身も去年 XT489 駆除機で RTA プレイする動画を投稿しました。本プレイのレギュレーションはスピードラン .com のルールに準拠しています。ただし純粋に有利不利で選んでいない設定があります。マシンエイジで導入された個人主義的機械の機能を利用し、機械種族の帝国で狂信的な浄化主義の国是を採用することです。こうした帝国を浄化機械と呼んでいます。動画のテーマにするために選びました。もっとも、これも RTA 向きの設定ではあります。またこれに伴い、DLC としてユートピアとマシンエイジを有効にする必要があります。去年投稿した動画とは異なり、これ以外の設定はできるだけ RTA に有利なものを選んでいます。結果として、ついに21分12秒、ワールドレコードを達成しました。やはりワールドレコードを達成できると嬉しいものですね。スピードラン .com のレギュレーションについて説明します。詳細は右枠をご覧ください。シングルプレイ鉄人モードモッドなし、これらは順当といったところでしょうか。銀河サイズ極小、AI 帝国数は最大の6。極小銀河に自分を入れて7つもの帝国ひしめき合う状態になるので、短時間で多数の帝国を殲滅するプレイが楽しめます。難易度随小、難易度のカスタム設定なし。より高い難易度ですと序盤は AI 帝国に歯が立たないので短時間クリアは困難でしょうね。カスタム難易度とは初期難易度抑制、難易度調整済み AI 補正のことで、この2つはオフにします。速度は高速またはそれ以下で、最速は禁止されています。最速ですと PC の性能によって差が出てしまいますからね。DLC は任意です。DLC 必須にすると参加のハードルが上がり、禁止にするとプレイ内容が狭まってしまうからでしょうか。今回このルールを利用し、マシンエイジとユートピアのみを有効にしています。RTA の邪魔になる要素が出てこなくなるので DLC 少なめの方が有利かと思います。他の設定は自由にいじっていいようです。今回は RTA に有利な設定になるよう努めました。銀河の形状として環状銀河を選択。この形状は RTA に有利にも不利にもなると思うのですが、ランダム要素を減らせそうなので採用しました。技術コスト5倍、伝統コスト 0.25 倍。バージョン 3.11 以降技術と伝統のコストを独立して設定できるようになったのを利用しています。AI に有利な技術研究をなるべく遅らせる一方で、プレイヤーが RTA 有利なものを選択する余地がある伝統の取得は早く進めます。居住可能な惑星 0.25 倍、居住性保証惑星オフ。この設定により入植が困難となり、ほとんどの帝国が首都惑星しか持たない状態になります。ハイパーレーン密度完全により銀河の探索を容易に、最後に帝国の配置はランダムのままにしています。帝国の配置を密集にすれば近くに AI 帝国が配置される可能性が高まるかと思われるかもしれませんが、どうやら現バージョンではこの機能はうまく動作していないようです。なんでさ、詳しく検証したわけではありませんが、逆効果になりそうだったのでランダムで行くことにしました。他の設定は適当に入れています。では今回 RTA を走ってくれる機械種族、お掃除ロボくんの帝国をざっと紹介しましょう。帝国名はインフィニティ・ピュリファイアーズ。これはチャット GPT 君に SF 作品に登場する人型掃除ロボットの巨大なブランドをいくつか考えてもらった中から採用しました。もちろん何を掃除するかは伝えていません。なのにあうんの呼吸で無限を浄化するものというふさわしい名前を出してくれましたね。思考は狂信的な排他主義と通常の軍国主義、統治形態は君主制。これらはマシンエイジの個人主義的機械の機能により採用可能になっています。国是は絶滅主義の狂信的な浄化主義と艦隊を強化する巧妙な艦隊司令部です。強力な艦隊でゴミを焼き銀河を掃除します。速度変更、起点移動以外の操作でタイマースタート。調査船の自動設定を星系を探索のみに設定して開始。2隻目の調査船を建造開始。首都惑星地球の開発構想を精錬首都に変更。機械製造プラントと研究所を無効化。ロボット製造者の職業枠をゼロに変更。
巧妙な艦隊司令部の効果によりリーダースキルを選べるようになっているので選択します。帝国の統治者、銀河除染の責任者である最高死刑執行官は敵対的に、そしてスカーミッシャー。国防大臣は技術屋1、そして技術屋2。国内市場で消費財を月15購入するよう設定。経済政策を軍事経済に変更。以上の操作により合金の生産を増やし消費を減らして大規模な艦隊を建造します。2隻目の調査船に乗せる科学者を逃亡力で雇って自動探索を開始。3隻目の調査船を建造開始。研究はほぼ進みませんが一応自動設定しています。産業区域の建設開始。首都星系内の採掘ステーション建造を開始して初期操作は終わりです。本来なら直後に3隻目の調査船の探索を開始しますが、ランダム要素により3人目の科学者の雇用コストが大きかったので十数秒待っています。あとは合金生産が進み次第艦隊の拡張を開始。通常プレイなら時間を止めて操作するところですが、RTA ですのでリアル時間で約1分10秒、ゲーム内時間で約1年かけて終わらせました。基本的に探索は自動に任せます。今回銀河の形状を艦上に設定したので探索は艦上の領域を両回りで進んでくれます。自動探索でも調査方向の偏りが生じにくいのです。艦隊管理画面で艦船の建造を開始。さらに成形基地モジュールで交易拠点を潰し、2つ目の造船所を設置します。銀河のゴミと接触していますが、ファーストコンタクトはこちらから進めません。去年投稿した殺戮機械での RTA 動画ではファーストコンタクトの完了待ちに悩まされました。ですが幸い、更新確率を待たずに装置を開始する方法を見つけたのでその心配はいりません。艦隊の拡張を急いでいるのはそのためです。合金工場の建設を予約。残りの鉱物で地上軍の編成を開始。波動の伝統枠を開放。掃除の準備が整うまでの間に基本的なプレイ戦略を説明します。動画冒頭でステイラーリスは 4X ゲームであると言いました。4X は探索、拡張、開発、殲滅。ですが RTA では航路探索と殲滅以外省略します。それによって節約された資源と時間を利用して他の AI 帝国を殲滅するのです。特に拡張に必要な合金を軍艦の建造に回すことにより圧倒的な軍事的優位性を実現できます。突如として現れたお掃除ロボくんの大群に汚染物質たちはなすすべもない。対策を立てる時間も与えられずに銀河のゴミは蒸発していく。銀河は落ち着いて現状を眺める暇もなく洗い流される。と、ここまでは去年投稿した殺戮機械 RTA 動画と同じ戦略です。ですがその動画にいただいたコメントを発端にさらに短縮する方法を調査、実践しました。いただいたコメントによれば、爆撃により強制的にファーストコンタクトを完了できるとのことでした。また、慶中様よりファーストコンタクトは完了しないが爆撃で滅ぼすことは可能との話をいただきました。しかし実際に試してみたところ成形基地を無力化はできても占領できず、その妨げにより爆撃が通りませんでした。バージョンアップで変わったのかは不明です。ただし未入植の惑星は爆撃でき、入植の努力を無に返すことができます。そういうわけで爆撃でいきなり焼き尽くすことはできなかったのですが、さらに試したところ惑星に地上軍を降下させることができ、占領するとファーストコンタクトが完了することが分かりました。これによりいちいち言語を解読して更新確立しなくても良くなります。考えてみれば、絶滅主義者のくせに相手の言語をちまちま解読してから宣戦布告なんて回りくどい過程を踏むのはみみっちいですよね。残念ながら、ファーストコンタクト時に敵に入植済みまたは入植中の惑星が残っていると国境閉鎖により艦隊が弾き飛ばされてしまい、1年以上行方不明になります。しかし最後の惑星であれば敵の帝国はそのまま滅亡します。今回 RTA に有利な条件を設定し、ほとんどの帝国は首都惑星しか持たない状態ですのでスムーズな除染が可能です。右側に AI 帝国を発見したので艦隊を出動させました。評議会の方針で発展する社会の実行を開始。お掃除ロボくんたちは掃除の遂行をより良くする新たな考え方や理論について話し合い、熱意を持ってそれらを追い求める。波動の伝統を進めており、右下のグレートゲームを取得しました。敵成形基地へのダメージが増加します。序盤は成形基地が手強いのでこの補正が重要です。敵の成形卸被爆へお掃除ロボくんたちの艦隊が迫りますが、必要な追加戦力が届くまでリアル時間で30秒ほど待機します。更新確立すると追い出されてしまうので、こちらからファーストコンタクトを進めてはいけません。敵は我々が続々と艦船を送り込んでくるのを見て、必死に言語解読を進めていることでしょう。向こうから先制攻撃を仕掛ければまだ勝負はわからないのですが、まずは相手のことを知る必要があるというわけです。苦労を知らずに FTL 文明の段階に達してしまったゴミなんでしょうね。合金生産を少しでも増やすため、5星では産業区域を次々に建造、予約しています。艦隊戦力は結構ギリギリです。それに対して地上軍は潤沢に用意できます。更新確率なしに攻撃開始、お前たちは死ぬ。制作でファーストコンタクトプロトコルが攻撃的に設定されていると更新確率前に攻撃が可能です。
絶滅主義の帝国は攻撃的がデフォルトですが、需要や平和主義でなければ他の帝国も攻撃的に設定できるようです。このことは、絶滅主義以外の帝国で RTA をプレイする道を開きそうですがまだ検証していません。お掃除ロボくんの立ち入りに敵のゴミが必死に抵抗し激戦が繰り広げられていますが、艦船を追加建造し次々に送り込みます。戦力がギリギリの状態で攻撃開始したため増援なしには押し切れない可能性があります。頑張れお掃除ロボ。激闘の末、敵の艦隊は壊滅します。艦隊は敵輸送艦隊の殲滅にかかりますが、それを待たずにお掃除ロボくんの地上軍は敵惑星を掃除するため降下します。惑星を掃除完了。敵帝国は滅亡しました。更新確率前に占領すると本当に訳もわからないまま崩壊するらしく、浄化の必要もないままゴミが蒸発し惑星は未入植に戻ります。惑星おろしは美しい未開発の状態に回復され、バグおろすファンデーションは終焉。お掃除ロボくんの事後調査でかろうじて惑星や帝国の名前と爬虫類種族であることが伝えられるのみになりました。環状銀河を右回りしておろしを掃除しましたが、こちらの方面はまだ他の帝国が見つかっていません。そこで逆方向に戻り、お掃除ロボくんの母星、地球から地図した方向へ移動し、成形クラマクにいるらしき帝国の掃除に向かいます。地上軍をどんどん追加。地上軍の戦力には余裕がありますが、返り討ちに遭う危険を減らすため強化を続けています。居住可能天体の調査で他に注力すべきことがあるを選んで統合力を獲得。まずは掃除です。ウォーゲームを取得し波動の伝統枠をコンプリート。アセンションパーク、一つのビジョンを取得し次の伝統枠の取得を加速します。経済の破綻を遅らせるため次の伝統枠は繁栄です。ゲシュタルト意識の帝国とは異なり、個人主義的機械である浄化機械は生活に消費財が必要です。このためクリアまでに消費財が枯渇しないよう注意しながら銀河を浄化する必要があります。殺戮機械よりも少なくとも操作は煩雑になると言えるでしょう。今回のプレイにより殺戮機械が銀河の浄化においていかに優れた存在であるかが実感できました。とはいえお掃除ロボくんも殺戮機械の XT489 駆除機にはない異なる性質を持っています。先ほど地上軍戦力に余裕があると言いました。機械が食料を必要としないため初期状態で鉱物の生産に重点が置かれていることも理由ですが、お掃除ロボくんの特性統合兵器ウォーマシーンで地上軍が強化されていることも大きいのです。彼らもまた浄化のプロなのです。頑張っていきましょう。ちなみにお掃除ロボくんの他のプラス特性として適応型フレームがあり、ついている職業に応じて自動でプラス補正が付与されます。柔軟ですね。まさしく掃除のための機械です。繁栄の伝統枠を解放。成形クラマクに到着。ここで待機します。艦隊を率いる提督に技術闇の特性があるため、第一の帝国との戦闘で受けた損失から戦隊値が回復していきます。回復なしに連戦すると多くの艦が限界に達し、艦隊が崩壊し返り討ちに遭ってしまう可能性が高まります。このため技術屋の特性がある方が安全です。経済が破綻する前に首都の開発構想を帝国首都に戻しました。消費財の自動取引を停止。これにより艦隊の拡張は大幅に減速しますが、財政破綻すると最終的に軍が解体され掃除を続けられなくなってしまうので致し方ありません。戦闘力では第2のゴミを上回っていますが、成形上に待機し修理を続けています。リーダーの技術や特性を選べるかはランダム要素なので毎回取れるわけではありませんが、基地なしで応急修理できるのは便利ですね。とはいえもっと早く掃除にかかった方が良かったかもしれません。しかし崩壊するお掃除ロボくんの艦隊が脳裏をよぎり余裕を持たせようとしています。結果論から言えば、この待機がタイムにそれほど影響したわけではありません。探索が進まなければ次の掃除には進めないからです。修理が進んだので攻撃を開始します。お前たちは死ぬ。成形にはびこる菌類種族の艦隊を駆除すべくお掃除ロボくんが襲いかかります。カビに侵された海洋型惑星を浄化し、美しい海を取り戻さなければなりません。カビ艦隊は壊滅し、成形基地を掃除中。艦隊と成形基地を倒し、地上軍が惑星グレートバトニへ降下しに向かいます。余裕でしたね。もっと練習すればちょうど良い応急修理の程度を見極められるかもしれません。惑星を浄化し、バトナカユニオンは滅亡。最初の帝国もそうでしたが、コミュニケーション確率のダイアログを素晴らしいという選択肢を選んで閉じようとしても謳歌できません。コミュニケーション確立した時にはすでに相手が滅亡しているからでしょうか。右上の×印を使ってダイアログを閉じましょう。お掃除ロボくんの艦隊はすぐに右側のテンメル星系へ移動。地図上側では2つの帝国が見つかっており、また逆方向へ戻らなければならない可能性が高まってきました。ここで今の左回り方向に固執すると標的を見つけられずに RTA 失敗しがちです。テンメル星系の第3の帝国を浄化した時点で次の帝国が見つからない場合は、また右回りに移動し第4第5の帝国を掃除する方針でいきましょう。お掃除ロボくんは次の標的に向かって道を急ぎます。
5世の地球で他のブランドのロボと生存競争を繰り広げてきた時代に培われた手早い仕事術が彼らを駆り立てる。ロボは自らがこの世界で最も優れた清掃業者であることを宇宙に対して証明し続けようとしているのです。これこそが彼らの純潔主義、誇り高きお掃除ロボットの狂信的な浄化主義であると言えるでしょう。艦隊はリアル時間1分で次の現場に到着。昆虫種族のテムラーを攻撃、害虫駆除を開始します。繁栄の伝統左上の管理業務を取得。お掃除ロボくんの帝国が掃除を続けるにあたり、汚職と非効率性の排除は非常に重要だ。銀河の浄化に必要な通貨が漏れ出るこうした隙間は塞がなければならない。財政が安定すれば、開発構想を精錬使途に変更できる期間が延び、合金の生産が増え艦隊が増強されます。惑星テムの殺虫処理を開始。テムラーアドミニストレーションを浄化完了。1メートルの虫にも1000パーセクの魂。なんと艦隊が国境閉鎖により弾き飛ばされ地球へ強制送還になりました。最後の力で装置を起動したのでしょうが、どのような条件でこれが起きるかは不明です。しかしもともと逆方向へ戻る気でいたので時間のロスはあまりありません。地上軍の輸送艦隊は閉鎖の瞬間に地上にいたためカパージを免れたため、第3の標的カルズー星系への移動を開始します。第6の帝国が見つからないため探索の手も緩められません。探索は自動に任せていますが、攻撃的な宇宙生物などに遭遇するたびに自動探索が外れるため、プレイ中ずっと何度も再設定する作業を繰り返しています。回避行動が終わったら自動で探索を再開するようになってくれるといいのですが、消費財が溜まってきたので開発構想を再び精錬使途に変更しました。そしてソル星系でコルベットの建造を開始、第2艦隊を編成します。緊急 FTL 状態に陥った第1艦隊がソル星系にたどり着くまで1年ほどかかります。その間も艦隊戦力の強化に努めなければなりません。第2艦隊の司令官にテムラー討伐で功績を上げ司令官に昇格したルーメン・エメリーを指名。銀河の浄化を指揮することを熱望するこの排他主義者の新人は、その熱意とは裏腹に慎重で用心深い艦隊兵隊の名人です。プロですね。艦隊が地球に引き返し逆方向への進行を開始するまでの間、今回のプレーの経緯についてお話しします。発端は爆撃でファーストコンタクトが完了するとのコメントをいただいたことでした。その技を使って新たな条件で走ろうと思い、浄化主義者での RTA を始めました。浄化主義者のプリセット帝国は存在しませんので、フリッキキティというイベントで登場する帝国を再現して代用していました。惑星を占領すれば良いことが分かったのですが、敵に惑星が複数ある場合更新確立後に改めて宣戦布告しなければなりません。艦隊を国境外に退避してから占領し再進行する方法を取りましたが、十分交代できずに弾き飛ばされたり、地上軍が敵の増援艦隊に撃破されたりのミスが多発しました。しかも、一つ目の惑星は地上戦のみできれいに蒸発させられますが、二つ目以降は帝国内に組み入れエイリアンを素手で掃除していかなければなりません。浄化の種類を駆除にすればなんとかなりますが、経済が苦しく強制労働を試みたのですが、浄化が完了する前に惑星で反乱が起き、ひどい時には移住したプリッキたちが我々の浄化主義に対抗して立ち上がることもありました。そこで終末爆撃により惑星を焼き尽くせないか検討しました。これなら手で掃除する必要はないですよね。また更新確立前に爆撃すると、惑星は爆撃できないが守備隊は爆撃できるとの話を鉢巻様からいただきました。守備隊を全滅させた時何が起きるのかは未検証です。いずれにせよ爆撃で惑星を焼き尽くすのには時間がかかります。検証が停滞してきたところでマシンエイジを入れて浄化機械でプレイするという決断をしました。食料がいらないので経済がやや楽になりますし、DLC の紹介にもなりますからね。そのプレイで動画を作っていたのですが、新手法を使っている割に時間のロスが多く、制作を進めるほど再送したくなりやり直すことにしました。ここでゲーム設定を最適化してワールドレコードを目指す方針に大転換しました。ワールドレコードが投稿者のフォロワーのオーハンさんによって更新されており、自分も同じルールでやりたくなったのです。この設定ではほとんどの敵に第2惑星がないので次々に蒸発させることができます。半日の試行錯誤でワールドレコードを更新。それがこの動画のプレイです。いろいろ教えてくださった皆さんありがとうございました。皆さんは銀河浄化の立役者です。話している間に次の仕事が始まっていました。軟体生物のファルドゥを率いる提督はブババブが立ち入りを必死に拒否しようとしますが無駄な抵抗です。汚染物質は蒸発。カルドゥディバインオーダーを浄化完了。すぐに右側にある第5の帝国へ向かいます。去年の RTA 動画では動画中の BGM がそのまま流れていましたが、今回は BGM を音量ゼロにしてプレイしています。ステーラーリスの主題歌の一つ、ファースターザンナイトのアレンジを流すためです。実況動画で流すとやけに評判がいいので RTA 動画でもイヤさんに歌ってもらいました。RTA 動画で挿入歌をタイムが縮まったことで尺も短くなりましたが、ゴミを次々に蒸発させていくため銀河の多様な種族たちを紹介する余地もなくなったのです。歌詞と解説を交えつつインフィニティ・ピュリファイヤーズの物語終盤を進めていきましょう。
第5の帝国が星系ケルバロスの惑星に入植を開始してしまいました。航路を変更し、まずは入植中の惑星を焼却しに向かいます。惑星広告スネフトは入植初期であり、簡単に焼き払えるでしょう。攻撃開始。お前たちは死ぬ。艦隊の爆撃態勢を終末爆撃に変更し、入植中惑星の上空に移動させることで手早く焼却します。ですが惑星といっても実際はより大きな惑星の周りを回る衛星であり、誤って主星の惑星の方に移動してしまいました。すぐ3指示しています。入植初期だったこともあり迅速にその努力は無に帰し、細打ちロボくんたちは次の標的、ゴミの母星へ向かいます。銀河の浄化まであと少しです。惑星ゲノムを浄化し TR コミッティを滅ぼしましたが、とんでもないことになりました。試略戦団の襲撃です。普段通常プレイでは DLC 全部入りでしかプレイしないので、試略戦団の代わりにマローダーが出現するため対処に慣れていません。試略船団はソル星系の採掘ステーションを破壊し尽くして帰っていきました。再建しようとしますが、敵が基地のようなものを残していったため再建できないようです。ですが、おそうちロボくん。プレイヤーは第6の帝国が見つからないという問題で頭がいっぱいでそれどころではありません。以前のプレイ時に最後の帝国がどこにも見つからずに台無しになったことがあるからです。しかし、おそうちロボくんはプロの浄化主義者、銀河の右肩を丁寧に再確認します。発見しました。最後の標的が見つかったため、清掃を邪魔する邪悪な海賊の略奪によって傾いた経済が崩壊する前に、何としてでも銀河の清掃を終わらせようと走ります。経済崩壊を遅らせるために、開発構想を帝国首都に戻し鉱石、消費財、最後には合金まで売却してエネルギー通貨を確保します。ユスステートがおそうじロボくんの言語を解析し、更新を確立。ゴミが話しかけてくるのは地球で人類を掃除していたいです。話すゴミほどの害悪はないでしょうね。
財政は崩壊しつつありますが、ゴミを片付けるぐらいの時間は残されています。仕事が終わってから対処すればよい。ロボは国境に向けて走る。銀を果たさなければならないという脅迫観念に突き動かされて、言葉が通じるという建前になってしまった以上、立ち入りを宣告しなければなりません。流行る気持ちを抑え、全艦隊が国境の西形に到着するまで我慢します。お前たちは死ぬ。お掃除ロボくんの艦隊が国境を越え、最後のゴミを浄化しようと殺到する。銀河の浄化、そしてワールドレコードまであと少しです。あと少しで仕事は達成されます。合金の売却を開始し、それまで財政は持つでしょう。敵の艦隊がお掃除ロボくんの立ち入りを防ぐべく決死の出撃を開始しますが、FTL 文明と初めて接触した彼らはハイパーレーンを挟んだ戦いに慣れていなかったようです。お掃除ロボくんの艦隊と入れ違いになってしまいました。敵の成形基地は弱体で、お掃除ロボくんによってたちまちダッシュされます。ロボの地上軍が惑星ユストカに降下し掃除にかかる。存在することで大地を汚す有機生命体を蒸発させる。ロボの任務を妨げることはできない。21分12秒、ワールドレコードで勝利です。この銀河は浄化された。インフィニティ・ピュリファイアーズのお掃除ロボくんたちは、こうしてこの銀河の大掃除を成し遂げた。地球とソル星系に続いて、この極小銀河の浄化を達成したのだ。試略船団など宇宙空間を汚すゴミを片付けるのも時間だけの問題だろう。だが、この宇宙を汚す掃除すべき汚染に果てはない。お掃除ロボくんたちは次の標的を探索し始める。無限の新天地を浄化するという仕事を続けるために、インフィニティ・ピュリファイアーズのミッションが新たな段階を迎えたところで、この RTA をタイマーストップとします。ワールドレコードを達成できてよかったです。皆さんも走ってみてはいかが？ 30 分以下でクリアできるということは、1000時間プレイすれば2000個の銀河を浄化できるということですよ。ちなみに天の川銀河が属する乙女座銀河団には2000個近くの銀河が存在するそうです。次にお掃除ロボくんが現れるのは、皆さんの銀河かもしれませんね。みなまーるゆかりでした。感想などあったらコメントでどうぞ。高評価すると動画制作が加速します。チャンネル登録すると次の動画の通知がフィードに来ます。ではまた。